しあ。次7点とか8点ぐらいで勝てば、はい、マジ上がれます。え、ちょっと待って、ちょっと戻って、はい、ちょっと戻って、はい、やばい、バルテンさん勝てる、やばい、5パターン、5対5です。いや、なんか何言おうかなって考えてたらちょっとテンパって、喋らんのもいいけどな、聞いてちょっと無言のビデオにするか。いや、まあコツコツちょいちょい入れてこう、そうですね、いいプレーですねって感じで。お、うまっ。初めのトークかなりプライベートなとこ行って。マジっすか。川崎さん、今日朝なんであんなちょっと遅れ気味だったんですか。うるせえもん先輩ブローカー。ああ、なるほど。本当は起きた6時50分ぐらいそれビデオ残ってますけど大丈夫ですかあ、6時50分ぐらい起きて、あ、でもまあ、もう20あと20分か、間に合わんって思って、はい、ゆっくりフルーツグラノーラ食べてきたそれめっちゃ急げばもしかして10分ぐらいの遅刻で済みました。あ、牛乳しっかり温めて食べてきた、はい、あ、最近の代謝気にしておくんで、ね、冷たいもん入れると試合にもちょっと影響しますね。そうそう、代謝悪くなるけど、あったかいもんしか入れんと思うんだよね。77か、いい試合だな。次何試合目？俺ら次11です。あ、俺らと一緒か。一緒ですか。何コート？多分3でやります。多分。やばいんすよ。俺らもう味方様々のおかげで勝てたわ。勝てました。あれフバのチームですよね。フバなんですよ。の人なん。はい。コアラ、コアラの人やったけど。コアラ、なんかコアラの人。コアラでもありフバでもある。はい。レフトがフバでした。フバの1年の。あ、そうなんや。はい。どこかの人と思って。あれ上手かったですかレフト。いや、なんか荒削りやった。あー、やっぱビーチはって感じですか。高さあるけど風がスパイク吹かしようか。あと近いのは全部三笠さんが止めてくれた。あー、いや体育館めっちゃ飛ぶから半端ないんすよ。マジか。はい、一回だけ見たんですけど。体育館怖いわうまそうだもんね俺は最元がビーチやけど。はい、ガチャピンってどうぞ。ガチャピン、あ、わかりますよ。ガチャピンってどうぞ。ガチャピンってどうぞ。え、じゃあ7点差で抑え、はい、7点差で、7点差っていうか7点で抑えなきゃいけない。え、ちげえし、うん、違うし、13点で抑えりゃいいって。え、13、14点で得失点差ですか。うん、したら俺らプラス7になってさ、マイナス5になるやん。俺らプラス7になったら、あ、そっか、相手にもマイナスがつくので、向こうマイナス7つくけん、今プラス1やん向こう、はい、けんマイナス6になるやん、はい、けん7点差で勝ちゃえばいいんやけど、はい、どこみたいな相手。これはあいさんに伝えてから、これはワンチャンあるんだ。やべー、望みが出てきた。振り子、え、三角四角、振り子ってあれかな。四角、四角です。振り子とガチャピンのどこかな。左足ハロウィンです。あ、これバレた。ハロウィン。そこに。俺もお前らより体張ってる。傷つけてきた。おい、キジさんたち勝つんじゃない？ハロウィンイコール流血なの？わからん。今でも一応席が
妖怪っていうことや、妖怪あこっち出てたらどうかなって、そうだね。血が抜ける人ですよ。めっちゃ好きだ。ありがとう。プラス7になったら14点。14点で抑えたら、14点で抑えたら。あ、やべえ、俺なんか今こうしちゃった今俺。14点で抑えたら勝てる。しゃ、ケンちゃん。あれはあれ1試合目は勝ったんですか？マイナス1。あーでも14点じゃまだ分からん。え、これ14点まで OK らしい。でも、もしさ、そのベナビスタとさ、じゃあ7点ぐらいしか無理くらいの話でいこう。でも、ベナビスタとさ、え、計算難しくないですか？もう一個がさ、はい、3点差つけたらやばい。足し算引き算やわかる。え、もう一個も負けだって、戦った相手が違うじゃないですか、特進って。あ、そうやね、その選択ベナビスタに勝ったじゃあ、その戦った相手違うのに、その特進点でいくんですか？うん、いや、でもね、4つのうち2つ上がるので1、2の優劣をつける必要はないけん。あ、ね、しまたしまた。上2つを決めればベナビスタとさ、ガチャピンの試合ある。あ、ブリュー。あ、じゃあ、見たくない。やべえ、のぞみが出てきたぞ。かなこちゃん、かなこちゃん勝った。あ、負けとった。勝ちました。なんか、奥ペロンされとったね。こいつ誰？こいつ誰？すごいいやらしい景色が。いやらしい。よろしい。何が何が？うち女ちゃんの。撮ってあげて、やらしい。いやらしい景色。いいよ、変わっていいよ。まだやってあげる。次あれですよ、ガチャピンとブエナビスタ。お、それ見てさ、どんぐらいあれレベルか確認せないかんね。ブエナビスタに5点ぐらいで負けるチームだったらやばいね。なんかもう次ですか？これが終わったら。あ、始めた。え、オクペロン決められてました。ブロックカバーかな。チーム一緒。試合終わったらすぐ心配かな。強っ。やば。仕立てられる。いや、思った。それ見て一緒。プラス11試合目の審判。確かに。マジ7点目です。まあ、イケジーさんたち上がる。10KO。やばい、俺らも上がらない。やばい。早く終わろうもんならもう。え、負けたんですか？そう。ブエナビスタ。マジで？お前が見てなかったけど。カナさんの応援がなかったから。ごめんなさい。次は行きます。精一杯応援。誰がくじ引いたんですか？マシ。いいね。なんかね、かっこいい。くじ引く前にね、なんか最近なんか予測カナさんですよね。すぐに。なんかちょっと遠いなと思ってね。調子乗ってしまったんですか？ベナビスタとかで、ね、ベナビスタと背のところがいい、ちょうどいいぐらいかなとか言ったら本当に当たってさ、2試合しかせんやなきゃ、ちょっと焦ってて。てか、なんか2試合にするなら参加費1000円にしろとかじゃないですか、思いますね。それか、なんか、なんか10分で一気に振れるするとかね。なんか、早く終わらせようとせんでさ、思いました。お前、労働時間入っとるだけやないかも。まあ言ったらいい。行くってハロウィン。あれガチなハロウィン。ガチなガチな。あ、終わりました。終わった。上がった。多分上がった。